おはようございます、皆さん。布団がある。今キッズのトリストストアに来たの。ワンサポンチャイルドっていうところで、今旦那が行ってくれてて、フローレンスとエリソンは寝ちゃって、これからフォーを食べに行く予定です。今日は金曜日、ちなみに。なんだけどさ、今週クリスマスショッピングをしてるのね。で、子供さ、うち3人いるじゃんか。一人の子供に対してさ、サンタからのプレゼント、私たちからの、親のからのプレゼント、あとおじいちゃんおばあちゃんからプレゼントで、あとサンタのさ、ソックスあるじゃんか、あれに入れるもので、3人分やらなきゃいけないわけよね。で、まあ、おじいちゃんおばあちゃんはおじいちゃんおばあちゃんにお願いしたじゃんか。うちの旦那側の両親が毎年クリスマスをなんか送ってくれるから、子供たちにそれをお願いするじゃんか。で、だから母親としては、その子供3人分のサンタ様からのと、あと私たちからのとってやらないといけないわけよね。そう、それにプラス、そのソックスに入れるやつを考えないといけないから、ソックスに入れるのは大体、なんか下着とかソックスとか、あとちょっとしたキャンディーとか、なんか小さいゴロゴロっとしたものでいいのね。キャメロンにはポケモンカード買ったんだけど、まあそういう感じのものよ。買うんだけど、もうさ、見られたくない、バレたくない、隠さないといけないじゃん、プレゼント。だから、お家の中に隠してるんだけど、ちょっとドキドキだよね。見つからないようにしないと。だからすごいドキドキしてるの、毎日。で、プラスさ、旦那のプレゼントも買ったのね。今年何を旦那さんに買ったかっていうと、香水と、香水はなんか数年前ぐらいから、なんていうの？なんか恒例になってきちゃってて、もう私が選ぶんだけど、私が選ぶ、あ、これ多分彼だな、みたいな感じの匂いの香水を、プレゼントするのね。そう。で、彼には香水と、あと、うちの旦那ドローン持ってるじゃんか。あれをちゃんとこう収納できるバッグ、リュックなんだけど、バックパックなんだけど、それと、それ、肩をね。で、あと、なんだっけ。あと彼がさ、好きなブランドのソックスがあるわけ。あの人靴下すごい好きなのよ。いろんな柄の靴下とかだね。そういうのを買ったわけじゃん。だからさ、ちょっとさ、もう忙しいんですよ。クリスマスの準備しなきゃいけないので忙しいの。なんかもういろんなところに気を張らないといけないから忙しいわけで、それにプラス、まあ先週自分の家族、日本の家族にクリスマスのプレゼント送ったから、まあそれは OK じゃん。で、今週てか今日やらなきゃいけないのは、サンタとの写真を子供たちと撮って、これ毎年恒例だからね。キャメロンが生まれた時からやってるの、毎年。だから、サンタと子供たちが写真撮るじゃん。で、それを、その両、親戚っていうか家族に送ると、一緒にクリスマスカードも送るっていうのをやらなきゃいけない。だから今日サンタの写真を撮りに行ってっていうのをやらなきゃいけないのよ。I think this fried tofu, Kemi will love that. 揚げ豆腐みたいな。
Your hair is so long. I'm gonna cut your hair. So long. Looks messy. It's two different colors now. I'm a barber, man. She's lazy. It's another lazy. Your barber got three kids, so. Well, you know what? My barber, she needs to stop having more kids. Like, that's her fault. Huh? I cannot make a baby by myself. Did you order like venti and stuff too? Because you can order any size. Huh? I got a matcha frappuccino and a cold bitter. So you got two? Mm-hmm. So you're gonna use both of your points or just one? Tintin, your makeup is so pretty. Thank you. May I have? Can I use my ass? Yes, ma'am. Are Wait. You getting points or are you paying with it? Do you think I can use my point? Press the pay in store button. Can I have the money? $274 Yes, ma'am. I think my app is broke. Here, just you want to put money in your app? Like, don't you have the card linked to it? Well, I do, but it takes stamps. So if you have the cash right now, we can just give it to her. Yeah. Here you go. Because I can want to break the bill down. There you go. Anyways. Oh, thank no you. I'll have you change up in a second. Okay. I'll share this with you. Which one? This one. Oh man, I'm so full of this tea stuff. Like, shit. $17.26 Thank you. Thank you. Have a great day. You too. Man, I need to find me a good barber. You know, in Japan it's so easy. I already know like 3-4 barbers. Damn, girl. You going all out today? When one coffee ain't enough, get two. Two. I usually don't. I only shoot cold blue. You gonna try. My tea is done. Like every time I go to Vietnamese restaurant, I feel like, why I only have one stomach? Like I want two another one so I can eat more food because they're so tasty. Fat. How about just the stomach that's outside of the body and then you just fill in there and then you feel good? Just instead of inside of your body, like outside. More. Shit. Dude, you have to share these stuff with me like 10 years ago. If I knew this stuff, I would have been like, fuck this. There's so many food that I want to try in this world, but I cannot do it in an amount of time. I wish if I have another tummy, I can try. Cost us more though. Yep. Hi. We took some stuff. We made $9, dude. We're freaking rich. That's it, $9? Yeah, they said your gin size is too small. She said like whatever. Yeah, she said like your size is like too skinny. And I was started laughing. I was like, are you joking, right? Oh, okay. My wife will feel good. Too skinny for Virginia. Too skinny for Virginia. For New Jersey, it was good. They took that stuff there. New Jersey, man, they're a little skinny. New Jersey's people. Good. I miss you, Jersey, if you're listening to me. I miss you. I miss you, Jersey. Okay, the battery is gonna be done. You're gonna wrap it up. Say something funny. Oh my gosh, honey, you can't talk. I can't talk? You cannot talk. Well, I'm just looking pretty for the camera. Can I get comfortable in front of the camera, please, honey? Can I please, first and foremost, can I just talk to the camera? I get comfortable with it. What are you gonna talk about? Well, okay, I'll let you play. I just want to look pretty. Yeah, I don't know. Like, let's talk about something. What do you guys want to talk about? What do people want to talk about? I don't know. It is not. Do people even care about me talking?
Let's talk about the zombies driving, because it's really good sometimes. And it's some look at this turn. You think that they're like a freaking race car. You see this shit? おはようございます、皆さん。メイクしました、今日も。今日水曜日なんだけど、フローレンスの学校がないんだけど、来週がもうクリスマスだから、今日はフローレンスの学校の先生にクリスマスプレゼントを買いに行きます。は？そう。フローレンスの先生2人いるんだけどに、クリスマスプレゼントを買わなきゃいけなくって、で、キャメロンの先生はもう買ったんだけど、アシスタントの人のを忘れたから、それも買わないといけないし、そう、アメリカはね、小学校の先生、担任の先生にクリスマスプレゼントをあげるんですよ。まあ人によってあげない人もいると思うけど、なんか、うん、みんなやるみたいだからさ、だし、まあ、感謝してるからね、こういう時に、何、アメリカはなんかそういうものとかで感謝を伝えるっていうか、なんか面白いよね。そうそうそう、だから、まあ、とりあえず、だしあげたいし、私もなんかいい先生だし、面倒見てもらってるから、やっぱあげたいから、そう、それだから、フローレンスの先生2人とキャメロンのアシスタントの先生には買わなきゃいけなくって、それを絶対買わなきゃいけないわけ今日で。カスコ行こうかなと思ってるんだよね。っていうのも、カスコにね、オーガニックのアーモンドミルク3つセットのやつが売ってるのよ。で、カスコじゃないと売ってないわけで、値段にも値段的にも安いし、でオーガニックのアーモンドミルクを見つけるの結構大変だから、それもすごい嬉しいし、で3つセットなのね、3つセットだから、うちの子は朝シリアを食べたりとか、あと私がコーヒーにミルクとして入れたりとか、結構ミルクの消費が早いお家だから、そう、3つセットとかは1週間でバーって全部使っちゃうのね、1週間分だから、もうアーモンドミルク切れるから買いに行かなきゃなって思ってるし、あとトイレットペーパーも切れるから買いに行きたいし、それもやっぱカスコがいいわけ。うん、じゃん。だってたくさんいっぱい入ってるけど、値段も安いからね。じゃん。だし、そう、だからやっぱカスコ行った方がいいかなと思うんだけど、ちょっと遠いんだよね。しかも、娘、エディソンだけならまだいいよ、ベイビーだから。娘連れてくってなるとちょっと大変なんだよね。やっぱり今のシーズン、どこのお店行くにもやっぱり、おもちゃのさ、誘惑がすごいいっぱいあるわけ。しかもあのぐらいの年の子ってそれに乗っかるし、で乗っかったら乗っかったでめんどくさいんだよ、すごくすごくめんどくさいわけ。諦めさせないといけないし、買うわけにいかないじゃん。だからそれがすっごい大変だから、まあそれ対策用のなんか ちょびっとしたお菓子とかは持ってった方がいいよねって今思ってるんだけど、そう、だから、まあ、とりあえずそんな感じの一日ですよ。今日のアウトフィットはこんな感じです。あ、なにこれ、うちの旦那の靴下。もうやめて旦那。これいろんなところに置くのよ、いろんなところに。ね、絶対に置くところがこのベッドルームのここかここか、それがもしくはあのソファーの下に隠すんだよね。隠すっていうか、なんていうの、なんか家帰ってくるじゃん、
で脱ぐところがそこで、そこにピュッて置くわけ。ねえもうやめなよ、あんた31歳なんだからさ、持ってってくんない？あの洗濯機のところに持ってってくれない？はあ、そう、もうこんなさ、あの初めのイントロでこんなに時間食っちゃったらダメなんだよ。うんと、私喋りすぎだから。そう、あ、そうだ、お洋服の話してたんだね。 OK、ね、今日のアウトフィットはこれ着てるの。これはね、これもトリストストアで買ったんだよ。で買ってきたじゃん。で翌日に着てたのね。そしたらうちの旦那がなんだそのクレヨンみたいな服って言ったんだよ。ひどくね？でなんかリサイクルショップにさ、服売りに行こうと思って自分の服こうやって選んだ時に、これもちろん行くよねって言うわけ。で行かないし、これ私の大のお気に入りだし最近のっつってもう何なのあんたマジ。そう、これじゃん、これじゃんね。で、あと何これ、あのベージュのパンツよ、ベージュのパンツ。これギャップって書いてあったかな。これもね、スイスストアで買ったな。ほんとね、ヤンデレ99とかだったと思う。で、この間もしてたギャップのベルトじゃん。で、本当はカーボーイハットみたいな着たいつけたいわけ。本当はこういうさ、つばがあって高さのある帽子をこういう格好の時でつけたいのに、持ってないからベレー帽。フロリ行くよー。は？ Are you ready?パスコに来たで。何を買う？何買おうか。マミーフィンガー、ダディフィンガー、ウィー、ユー。Here I am, here I am. How do you do? これからコリアンスーパーに行きます。ここら辺に何軒かそのコリアン系のスーパー、アジアン系のスーパーがあるんだけど、私がよく行くのが東京マーケットっていうところと、それはヨークタウンっていうところにあるのね。でそこはもう本当日本のものしか売ってなくって、でそこと、あとこれから行くところがアンコースファームっていうところなのね。でそこのオーナーさん、女性の方の、キンパがまあものすごく美味しいんだよ。すごい美味しいわけ。手作りなんだけど、であとそこのキムチがなんか私の友達、韓国人の友達がキムチがうまいって言ってたから、この間トライしたんだけど美味しいわけね。でもそれが切れそうだから、もしかしたらそうな、キムチ買おうかな。うん、キムチとちょっとちょこちょこっとなんかピックアップして、あ、お豆腐、シルクのさ柔らかい系のお豆腐はなんかアメリカのスーパーではあんまり見つかんない。たまにあるけどね、あんまり見つかんないから、それもちょっとコリアンマーケットで買っちゃって、そうだな、そんな感じかな、買いたいのは。お家に帰ってきました。このキャンドルたちを先生にプレゼントで買った。キャンドル、これがそのキンパなんだけど、超美味しいわけ。キンパお醤油つけるタイプですか？私はお醤油つける方が好き。超美味しいよね、超美味しいよね。あとこれが韓国の豆腐。
オーガニックって書いてある。で、このソフトのやつ、どんだけ柔らかいんだろうな。 OK、 なんだっけ、今エディソンにお昼食べさせたの。今ね、エディソンもう3つ離乳食始めてて、離乳食始めたの彼が6ヶ月の時に始めたんだね。そう、6ヶ月になった時に始めて、で、初めはまあ1食から始めるじゃん。で、2食から3食に移ったのは結構早かったかなっていうのも、なんか夜中に意味のわかんない時間帯に起きて、で、ちょっと数時間起きたりとかしてたんだよね。あと寝つきが悪かったんだよ。で、お腹が多分満たされてないんだろうなみたいな感じだったの。なんかおっぱいは全然出てたしあげてたんだけど、なんかおっぱいはさ、粉ミルクと比べてそのお腹にこう滞在してる時間が短いから、まあ、そういうので、夜ちょっとこうなんていうのかな、こうぐっすり寝れてないこの子がっていうのも感じてたし、多分もうちょっとこう がっしりとした感じのものが胃に残ってないとこう機嫌が悪かったり夜なんだろうなって思ったの。だから それで2食から3食に移るのは結構早かったんだけど、今彼は7ヶ月で、そう3食食べてて、さっき何食べたかっていうと、私が作ったおかゆと、これさフォーカスしてる ？OK、 いや、おかゆと、おかゆもなんかもう十分がゆ、九分がゆとかなんかそういう感じ、八分がゆぐらいかな多分。そうじゃん。に彼のお気に入りはアボカドなのね。アボカドで、私にも簡単だからもうすぐそこに置いてあるのをカットしてマッシュしてあげるっていうだけじゃん。だから結構簡単だから、そうで、アボカドすごい栄養があるからね。だからアボカドとおかゆを食べてましたよ。そう、まあそれあげたのね。で、私さっき何喋ったかってさ、何買ってきたかっていう話やんか。アボカド、これはすげえうちの息子が食べるから、そうだね、一日に一つは食べて、大丈夫？あのね、一個の食事に、このアボカドを半分こうマッシュしたやつを食べてるじゃん。で、あと何買ったかっていうとね、コストコで買ったのはこのセロリ、これはスムージー用に買いました。あとスープとかの時に結構入れるじゃん。次にこれがオーガニックのブルーベリー、結構大きめなやつ。これは私が夜、娘がねフルーツ好きなのよじゃん。でケミはあんま食べないんだよな。で、夜ちょっと小腹すくじゃんかの時にこれとヨーグルトみたいな、あとグラノーラとか入れて食べるとうまいじゃん。で、それもそれ買ったのね。スパークリングウォーターはさ、スパークリングウォーターはカスコブランドのやつなんだけど、うちの旦那がすごい好きなのね。なんかソーダ飲むより全然セカンドタイムそう、スパークリングウォーター、カスコのスパークリングウォーター買った。あれは全然ソーダ飲むよりヘルシーだし、カロリーもゼロだし、砂糖も入ってないから美味しいし、だからそう、それ買ったじゃんか。あとトイレットペーパーって感じ。あとね、コリアンのお店でキムチ買ったよ。これが例の品だぜ。これが例の品、美味しいんだよ。で、幸い娘が車の中で寝たから、今昼寝してて、最近あんま昼寝しないからね、やったぜって感じよ。そうだ、あとね、これ忘れた。これ毎回カスコ行くと買ってるオーガニックのアーモンドミルクなの。美味しいし、安いわけ。カスコだと5ドル99とかそんぐらいだったと思う。で、3つ入ってんのね。3つハーフガロンのやつが入ってんの。そうだから、これは絶対必ず買う。
自家製のコールブルーで、ね、使った豆は終わった。今回使ったのはトレーダージョーズのフレンチローストを使ってコールブルーを作りました。コールブルーは結構うちの冷蔵庫には10時置いてある、入ってるもの、私が夜とかに作って、で翌日の朝にはできてて、旦那が仕事に持ってったりとか、私がこうやってランチ食べた後に飲んだりとかしてる。で、これはディカフじゃないんだけど、昔はディカフと普通のレギュラーのコードブルーを作ってたのね。なんだけどうちの旦那が作っても飲んだり飲まなかったりみたいな感じだったから、もうこれこのディカフじゃないものを作って、まあ、一緒に飲んでるって感じ今。ちなみにこれはネスカフェの、スティームマシンみたいな、ミルクスティームマシンみたいな、名前わかんないけど、エスプレッソのマシン買った時に一緒についてきたやつだけど、別売りもしてますよ。これはコールドとホット両方とも作れるスティーマーで、今はアイスだからコールドで作ったけど、ホットも全然作れるやつで、これでね、抹茶ラテとかも作れるし、何でも作れる。これすごいおすすめ。できた。超美味しそうじゃない？スタバよりも美味しそうじゃない？スムーズ。すごいスムーズ。美味しい。あ、ちなみにこのカップ、質問されたんだよ。前回ね、ピーナッツの入ってベリースムージー作った時に質問で聞かれたんだよ。何かの容器ですかって多分言われたんだと思うんだけど、これね、これびっくりするよみんな、これキムチの容器だからこれさ、これキムチが入ってた容器だからそれをコップにしてるの。 OK?なんでキムチの容器を使ってるかっていうとね、なんでキムチの容器をコップにしてるかっていうと、簡単よ。壊れんだもん。子供がやると壊れるし、子供用にはプラスチックのあるよ。あるけど、買い足したくもないしさ、なんかもう一人に2個ぐらいあったらいいじゃん。子供には。じゃん。で、うちらのは、まあ、自分も割ったりとかするし、洗ってる時とかに。で、なんかこう何回もコップ買い足すのもなみたいな。だからキムチの容器でいいじゃん全然。これ普通にコリアンスーパーマーケットとかじゃなくって、普通の食料品の、なんかどこにでも食料品屋さん行くとさ、キムチ売ってんのね。でそれの容器、おしゃれに見えるでしょ。でもウケる、マジ自分でウケる。ウケるわ。私がねこうやって一人でなんかいろいろやってると一人で遊ぶのよ、エリソン。今あそこに捕まり立ちしてるじゃない。フフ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 フねえ、車で遊ぶんだよねとか、ほんとね、3人目はなんでこんなに楽なんでしょう。なんかキャメロンとか、キャメロンの時なんてさ、キャメロンの時はもう全部なんか私がやってあげなきゃみたいのがあったから、多分こう勝手に自分でできてたんだろうけど、私がこう助けすぎてたんだよね。これから何をするかというとですね、フローレンスが寝ている間に、今週の金曜日でもう学校がもう冬休みに入るのね。で一応その
クリスマスプレゼントとして最後の日にこうクラスメイトにクリスマスプレゼントをキャメロンが持っていくわけ、一人ずつにあげるんだけど、で私がね、アマゾンで買ったんだけど、これアマゾンで買ったんだけど、このキャンディーのペンなのね、これボールペンなので、一応ねペッパーミントの匂いがするらしい、しないんだよね、ちょっとするけど、なんかウォーっていう感じじゃない、なんか微妙にするみたいな感じ、まあ、これペンと、あとこの一応オーガニックのキャンディーをこのさプラスチックの袋に入れて紐で結んでいくわけよ、紐で。でフローレンスはもうクラスメイトにあげたのね、っていうのもフローレンスさ23日が誕生日だから学校で誕生日パーティーしてくれたのね。でその時にまあ何グッディバッグみたいな感じで、クラスメイトにはこのセットをあげたのね。でこれから私はそのキャミーのクラスメイトのやつを作る。でキャメロンにやらせたいんだけどさ、キャメロンがやるから意味があるわけじゃん、こう人のためにね何かを作ってあげるみたいな思い出になるわけじゃんか。なんだけどさ、うちの子が今ちょっと風邪気味で今学校行ってるんだけど、治ってきているんだけど、なんかちょっと咳気してるのね。だからさ、その感じでこういろいろ触らせてあげたくないじゃない、なんかね。だからもういいや、私がやっちゃおうと思って、そうで今こうやって今紐をさ切っているわけで、このなんもできねえなんもできねえマジでこれ夜中だ、夜中作業のやつだこの子まだお昼食べてない、お昼食べてないと大変だぜ、寝てもいいんじゃないのと思うけどね、はあ、All right. やめよう見られたくないねよ、特にフローレンスに雨見られたくない、食べたくなっちゃうからね。ちなみにね、これがね、キャミーの先生のやつ。これは料理の、スパチュラあるじゃん。スパチュラ。なの。可愛くない？で、ここに。これさ、ユーカリなんだ。私が、ドライフラワーで作ったやつに。あ、これ先生の名前一応。可愛いでしょ？これ、キャミーの担任の先生。で、さっきのキャンドル、アシスタントさん。あとフローレンスの先生にあげる。やべ、起きたマジ